いにこの日が来た。抹茶がご飯を食べている姿を下から覗きたい願望が止められなかったこうちゃん。キャットタワーに透明のガラスがついてるじゃんって思った瞬間、もう体が勝手に動いていた。ご飯をセッティングして、さあ拝ませてもらおうじゃないか。